豚ひき肉と大葉のちくわの肉詰めを作ります。材料は3人分です。ちくわ10本、豚ひき肉 150g、 大葉3枚、料理酒大1、醤油小1、おろしにんにく小1、塩小2分の1。ちくわを4つにカットします。大葉を細かくカットします。ボウルにビニール袋をセットします。ビニール袋に豚ひき肉を入れます。大葉を入れます。ビニール袋におろしにんにくを入れます。醤油を入れます。塩を入れます。ビニール袋の上から揉んで混ぜます。ちくわの穴に豚ひき肉を入れます。ちくわの上に豚ひき肉をのせます。耐熱皿にちくわを入れます。料理酒を入れます。ふんわりとラップをします。電子レンジで600ワット5分かけます。お皿に盛り付けて完成です。ご視聴いただきありがとうございました。後半は音声なしでご覧いただけます。